ハワイのセリーさん、ハワイからキャス配信中 URL。大野パパさん、お疲れ様です。三井ひとしさん、こんばんは。高雪小山さん、お疲れ様です。山田さん、お疲れ様です。あやさん、アロハー。大野パパさん、あれ、まさこおすーじーさん、こんばんは、お疲れ様です。おーちゃんさん、こんばんは。まゆみさん、アロハ、こんばんは。鈴木ひろしさん、こんばんは。大野パパさん、留守ですね。ゆうきさん、こんばんは、お疲れ様です。ひでさん、こんばんは、アロハです。くにこケリーオソング、こんばんは、お疲れ様です。大野パパさん、いたいた。おーちゃんさん、今、チャッツセラーで食事してます。としちーちーさん、こんばんは。ステッカー昨日届きました。ありがとうございました。まさこおすーじーさん、傷は大丈夫。大野パパさん、少々お待ちください。もうカレーライスに、こんばんは。今日の晩ごはね、先日のお友達にいただいたビーフカレー2種類。このビーフカレーの中にこのマッシュルームが入ってるとテンションが下がるね。加瀬ひろぶみさん、こんばんは。下がるわ。こんばんは。このマッシュルームを入れるな。しかも大量に入れやがって。オッケー。もう一回。としちーちーさん、ステッカーの間違いでした。にんまり顔、目が閉じていて、冷や汗。ステッカー？ちょっと何の話ですか？あ、ちょっとお前は本当にいっぱい入ってんな。ちょっと待って。違うよ。誤って口の中入ってきた。ちょっと最悪ですからね、真っ白な。なおさん、セリさんお疲れ様です。お疲れ様です。この違うカレーね、2種類なんで、こっち黒いやつ。一皿で2度おいしい。ちーちーさん、こんばんは。今日はギャーって何？ギャーってなんすか？マッシュルーム。ちーちーさん、今、ポストに、今日はステッカー？
そろそろ届き出してくるはずだと思うんですよね。ゆっくり開けないとハワイの空気が入ってますから、思いっきり隙間から吸い込んでください。チーチーさん、到着しました。了解赤いハート。よかった、ありがとうございます。前あきこおたかさん、こんばんは。今3キズと見てます。こんばんは。昔ビビの食事に使ってたお皿をあやさん、来週からハワイです。おで、今はこっちに後ろにあるのがビビのおやつ用のちっちゃいビビのお皿で、風呂場にあるのがあつこさんにもらったあれね。で、前昔使ってたビビのお皿が俺の食事のお皿になったんです。うん。今日ね、朝からなんか頭痛くて、ずっと一日中薬飲もうかなって一生思った。さて問題です。なぜ私は頭が痛いのでしょうか。だいぶ。キキーさん、ランドリー。ナオさん、私も家事が嫌すぎて昨日頭痛でしたしょう。嫌すぎて。まさこおスージーさん、気圧のせいかな。違いますね。確かにさ、最近ヒデさん、風がね、睡眠が足りない。違いますね。タカボウさん、こんばんは。お疲れ様です。クニコケリーオソング、コンピューターで目が疲れて。いや、答えはあやさん、目の使いすぎ。違います。答えは朝からビールを飲んだという。チーチーさん、扇風機。いや、ビールを朝から飲んで頭が痛くなったという。ナオさん、肩こり。自慢じゃないけど、生まれてキキーさん、笑える。クニコケリーオソング、あらら。肩は凝ったことはない。ナオさん、まさかの飲みすぎ症。飲みすぎじゃないんですよ。ビールね、1本だけ飲んだんですよ、食事の前に。と頭まさこお痛くなったんですよ、ね。スージーさん、あらまあ。うん。風がね、強いよ、ハワイ今。すっごいもうなんかこう、風マークになってるもん、天気予報見ると。まあ見なくてもバンバン吹いてるけど、でもあれだけ風が最近強いからレイコさん、セリさん、こんばんは。こんばんは。風が強いからね。
ゆうきさん、晴れてはいるのですか？晴れてはいる。ただ強風すぎてマカトルーさん、セリさんこんばんは。こんばんは。イムアが出せないっていうね。風があると出せないね。サップはね。でも毎回バーベキューやってると勉強になる。すごい。ヒデさん、バーベキューコンロは飛ばない？バーベキューコンロは飛ばないっすよ。飛ばない。台風とかそんなんだったら飛ぶと思うけど、でも強いね結構。ほらグリル自体が低いからもう足元にあるでしょ。だからこう風がこう当たりにくいのかもわかんない。あれがでかかったら倒れると思う。だから俺の自転車が倒れるんだからね。この俺のめっちゃ重い自転車、これめちゃくちゃ重いからね。この自転車本当に両手でもなかなか上がんないぐらいで、もう今すっごい荷物乗せてないのに自転車が重いんです。それが倒れて壊れた。これスプーンついてんだ。これスプーンついてた。中に気づかなかった。レイコハワイさん、手首引っかかれましたか？今本さん、引っかかれたんじゃないですよ。これはねよくある。僕の足にもいっぱいあるし、引っかかれたんじゃなくて、ほら猫ってさ、膝の上乗ってたり抱っこしたりするとさ、爪立てるでしょ。だからこう抱いてる時にちょっとジャンプした瞬間にこうってなったりとかね。引っかいたわけじゃなくて、シャムさん、お話中すみません。こんばんは。1日2個食って大丈夫かな。柑橘系の王様、1日2個食っていいのかなこれ。翔太郎吉田さん、アロハです。こんばんは。こんばんは。でもさ、これフルーツ結構入ってるから、中にみかん。酸化防止剤。まさこおスージーさん、大丈夫。レイコハワイさん、大丈夫ですよ。そうなんですか。じゃあ食べようか。食べようかな。これ1個余ったからちょっと何かに使えそうなので取っておきます。何かに使えそうだなこれ。この瓶のこのサイズといい長さといい。まさこおスージーさん、食べちゃえ。ね、食べますよ。もう1日2個。さっきねずっと作業してる時にお腹空いてご飯食べれないじゃん。ちょっと作業中は集中力が減るから。だからまたなんかパッと見たらこれ先日はねもらったやつね。でこれをスプーンがついてるとは知らなかったな。いただきます。
すごいみかんの味がたっぷりする。これいいね、キャッチでいいね。みかんの味がたっぷりするとかいいじゃないですか。使ってくださいね。みかんの味がたっぷりするデコポンゼリー使ってください。会社名は分かりません。今日からねウーロン茶なんですよ。今まで何だったっけ。大野パパさん、ステッカー実物の方が画面で見たより可愛いね。あ、そうっすか。あ、よかったよかった。結構しっかりしてるでしょ、ステッカーが。すごい音したな。かなりたっぷり。シャムさん、私もそう思いました。昨日ね、もう本当にすごい偶然でね、撮影中に、撮影中かにたまたまお店に入って、普段だったらこう一つ作業が終わったら帰ってくるんですけど、ちょっと流れ的にちょっとリスナーさんと一緒に食事に行くような感じになったんですよ。食事に行くことになって、というか食事に行くこと、その流れで、もっとゆっくり喋りましょうかって言って、ちょっと座って喋り出すことになったので、たまたま入ったたまたまじゃないけど、昔よく行ってたお店で、行ったらたまたま違うリスナーさんが、これ名前出していいのかちょっと分かんない、映像禁止だったんでちょっと名前は出さないですけど、声がびっくりで、その最終日でね、びっくりこいたよ本当に。あっちもびっくりこいたけど、俺もちょっとびっくりこきましたね。でわざわざさ、ホテルに帰ってお土産を持ってきてくれたんですよ。最終日っすよ。で、会わなかったらどうしたんですかっつったら、いやもしかして会えるかなと思ってって言って持ってきたらしい。だから本当にさ、よかったよ俺あそこ行って。本当お会いできてよかった。本当に今日飛行機じゃん今。多分今飛行機だ。もっとゆっくりお話ししたかったけど、また今度ねお話ししましょう。レイコハワイさん、会えてよかったですね。よかったです本当に。なんかさ、なんか夏っぽい味がするこれ。なおさん、私も10月セリさんにまた会えるといいな。
大野パパさん、ハワ中ミラクル、よくあるよね。うん、よくありますよ。10月、でももう最近、ね、国子ケリーオソング、リスナーさんはラッキーでしたね。偶然って難しいよ。難しいよね。でもたまにねあるんですよね、そういうなんか偶然っていうのがねある。でももう最近ねほんとワイキうろつかなくなったでしょ。ビーチとか歩かなくなったし、でむしろもうほらもう出没する場所がもうアラモアナっていう場所になったでしょ。あそこになったし、あそこもそんなしょっちゅう行ってるし、最近なんてもう風が強くてサップやってないしな。こんだけ強風だとサップができないね。風に左右されるようなスポーツってね、まあサーフィンとかだったらいいのかもしれないけど、サップはでお土産をもらってねまだ見てないんですよ。まだ見てない。これです。なんだろう、立吉京都。これはお箸じゃないんですか。もううっすらとお箸の形がちょっと手で触った感じのお箸。なんでさみんなさ俺にさお箸くれんのかな。なんでだろう。すげえいっぱいになってきたけどお箸ほんと。まあいいけどね、丸くなるからね。でもなんでみんな俺にお箸、あ、これ違うっけ。これなんか似たようなのあるぞこれ。でもちょっと違うかな。なんか似てるけど違う。猫のほらなかったっけこういうの。俺最後のバーベキューで使ったなんかこんな箸だったような気がする。かわいい。見てほら、かわいいでしょ。なおさん、使っているところを見たいからですかね。笑顔、目が閉じている。そうか、じゃあできるだけ使っていきたいと思います。いっぱいありすぎてさ、ちょっと少しずつ使っていかないと。もう最近一番使うのがレイコハワイさん、かわいいですね。かわいいでしょ。ピンクのプラスチックの足が一番使ってるあれ結構何気にね滑り止めがついてるっていうのがあってね、すげえ使いやすいんですよね。ノーキャットノーライフはっウケる。 B ちゃんウケるよこれ。ほらかわいいね。何入れようかなこれ。バーベキューやるときに結構ね小分けにして持っていくようになりだしたからすげえ使える。缶バッジもついてる。ビビこれなんだ。これはなんだ。北海道のうまいもの。カレーとラーメンとイクラとウニ。これなんだろうこれ。缶バッジかな。缶バッジだわ。ありがとうございます。
あ、そういえばちょっと話も変わるんですけど、これ前沈没して壊れたじゃないですか。でずっと忘れてて、もう米の中にジップロックの米入れてずっと放置してたんですよ。忘れててね、出すの。これ他の使ってたから、このマイク治りました。ずっと入れといたら治ったねえ。ビビちゃん治ったもんね。はい、これが最後です。これなんか食べ物ですって言ってたね、北海道の。デューティーフリーとかって言ってた。北海道カリーせんべい、初めて見る。北海道カリーせんべい、あ、こういう系か。こんな感じの。北海道カリーせんべい。違いは何か。シャムさん、それなかなか美味しいですよ。なかなか美味しい。これ違いは何これ。あ、エビだ。こっちエビ。カリカリせんべいのエビ。あ、ローストしたエビを殻ごと振りかけました。こっちはまあ普通の北海道カリカリせんべいっていう2種類。今頃飛行機に乗って、まだそういえばさ、俺これ、あ、そうだこれも全然まだ使ってなかったの。捨ててこ。あ、最近さ、B さんがすごい多くなって、もうスニーカーも全然履いてなくてね、履いてなかったでしょ。でもね、最近ねスニーカーもらったんですよ。スニーカーもらったんで、ちょっとスニーカー履きたいよね。めっちゃ可愛いでしょ。ほら可愛くない？これ可愛いっしょ。ほら、ハワチュウ、俺の名前セリ、こうか、セリ。こっちは逆になってね、こうケツの部分がハワイチュウネット。レイコハワイさん、似合いそう。タカボウさん、めちゃかっこいい。ナオさん、めちゃかわいい目が、バートの顔。ゆうきさん、名前入り、かわいいですね。シャムさん、動画に登っていたのですよね。そうこんな感じ。クニコケリーオソング、かっこいいデザイン色もセリさんに合ってる。俺あんまり黒い靴っていうのね、普段自分で買わないっすよね。でもなんかこう、黒というより、派手しい感じですごい好きっすね、こういう派手なカラーは。で一回でもね、足に合わせてみたんですよ。一回履いてみたんですけど、全然痛くなくて、俺足のね先の横幅がこう横にちょっと広めなんで、あまりこうグッと締め付けられるとすっごい足がこうしびれるっていうか、すごい痛くなって、そういうのは全然なかった。でね、履きたいですね、ゆっくり。
感じ。ソールの部分はこんな感じです。ちょっとピンクがデザインされてる感じ。こっちもねピンクがほらちっちゃい点々、でソールの部分こんな感じです。何これ、ホノルルマラソン走れってことかな。バカやな。いや出ないでしょホノルルマラソンは。もう何、もしかしてホノルルマラソンに京子平野さん、お話中すみません、こんばんは。こんばんは。まさかね、いやまさか、ちょっと聞いてみよう。ホノルルマラソンはちょっと出ないっしょ。ちょっと待ってよ。一回サイズが合うか一回軽く、そうだ、ソックス。これもね先日もらったんです。これね冷たいらしいっすよ。これ履いてみようか。何このソックスも来るし、スニーカーも来るし、履いてみようか。スニーカーを履いてみようか。スニーカーを履いてみましょうか。これこの前小川さんにもらったやつ。使わなきゃなるね。ちょっとでかいんじゃないこれ、サイズ。もう洗濯すれば大丈夫なのかな。風が強くてさ、さっき玄関が開かなかったもん、風で。これって左右、左右決まってんだこれ。靴下って左右決まってないよね別にね。これ決まってるっぽい。ほら R って書いてある。これ右。これなんか分厚いぞ、この感じで。これ一足でしょだって。ちょっと待って、厚みがある感じがする。なんかね、こっちがほら L だ。これさ厚みがありますね、すっごい。でね、裏生地がね、これ分かる？タオルっぽい生地になってる。ちょっと履いてみようか。気になる。すげえ。まあ別に冷たいっていうことはないね。別に冷たいはずないよね。中川さゆりさん、こんばんは。ピカピカ、お疲れ様です。こんばんは。ちょっとスニーカーもついでに履いてみようか。ほんの一瞬だけ履いたんで、本当にちょっとまだはっきりサイズが合うのかはっきりしよう。これね、なんか説明書みたいなやつに絶対にかかとを踏まないでくださいって書いてある。かかと踏まないけど履くときにさちょっと踏んじゃうんですよね。これちょっと待って、これまずいよね、履くときに。なんか型が崩れるから絶対にやってはいけないみたいなことのとこにかかとを潰しちゃいけないって書いてある。こ
かかとを潰さないように履くのがちょっとちょっとあれがちょっと待って紐がちょっとこうきついのかな、そんな気もする。結構っすね。ヒデさん、スニーカーはかかとが命です。あ、そうなんだ。かかとが命なんだ。こんな感じでこんな感じで、どうせなら右も左も履こうか。ついでにさ、左も履いといて、こうなったら紐のあれは合わせておきましょう。ソックスも入って、この靴下なんかすごい厚みがあるからね、結構ね、なんかこう履き心地がいいっていうかね。ただ靴結構なんつうのかタイトだなこれ。なんか横がタイト感がすげえあるぞ。でも先端は全然きつくない。紐をさ、こんな感じですね。こんな感じ。こんな感じ。こんな感じ。翔太郎吉田さん、かっこいいですね。ゆうきさん、いい感じです。いいね。こんな感じ。まだここレイコハワイさん、なかなかいい感じ。こんな感じ。いいね、かわいいよね。結構ダオさん、かっこいい。結構締め付けられる感がすげえあるけどでもなんか歩きやすいな。歩きやすいぞ。シャムさん、色がセリさんに合ってます。お、ビーちゃん、ビビもうレイコハワイさん、似合いますよ。似合いますか。ありがとうございます。ちょっとカレーのやつをそろそろ洗濯物がね、何分だろう。洗濯物が洗濯物がそろそろまだ履いてます。まだスニーカーを履いてます。あ、ちょっと横がきついな。先端のさ、横が結構きついな。結構横がきついけど、まあちょっと履いてたら慣れんのかなこれ。ここのね、
ここ、あ、そう脱ぎゃいいんだ。ここがね、俺ね広いんですよ。足のここが広いから、ね、スニーカーがね、センターがワイドじゃないとね、ダメなんですよ。ちょっと今履いた感じでは全然痛みなかったけど、ちょっと履いて慣らしていきます。で、それで洗濯にちょっと行ってきます。私、洗濯物をやらなければ、いけない。洗濯というか、乾燥というか、捨ててこう。ヒデさん、忙しいですね。ちょっとこれ履いていこうかな。洗濯物。風聞こえる？これ風の音。すっごいっしょ。風。あ、これってさ、長ズボンじゃないんだこれ。ほら、長ズボンじゃない。見てこれ。なんかわかるこれ。まさこおスージーさん、聞こえる。でしょ？聞こえるでしょ？長ズボンじゃないねこれね。ってことはこっちもそう？ちょっと開けてみようか。あ、涼しくてもいいかもね。なんかこういう七分ぐらいのやつが。あ、これもそうだ。ほら、短い。捨ててこ。じゃあこれ履いていこう、下に。では皆さん、今日も一日お疲れ様でした。ゆっくり休んでください。